できたてのケイナがありますので、これでですね、あの、ソシロでですね、生えてた竹ですね、この3月にあの切ったんですけど、ちょっと顔がしてて、私の友達に作ってもらいました。2、3日前かね、届きましたので、ちょっとまだ音はちょっとしょぼいですけど、地元の竹ですから。で、津軽のふるさと。